不登校という問題がありますけども、まあ、最近は不登校って言わないで学校恐怖症あるいは退学、退だね、怠ける学とか退学、というような言葉を使って心理学の方ではそういうふうに言っております。で、この中でも学校恐怖症というのは恐怖症に準じて考えるんですね。で、まあ、それには前兆があるんですけども、これはイギリスのですね、A.M. ジョンソンという人がスクールリフューザル、学校恐怖症という言葉を使うわけですけども、まあ、恐怖症というんですね。それは新規的時期、登校時パニック時期、それに自閉的時期で、この3つを加えているわけ、3つの段階があるというんですね。私はもう一つね、これじゃ問題解決しませんので、回復期というのをつけて4つの段階に行っているわけです。で、前兆期というのはですね、いわゆる学校恐怖症、まあ、この学校恐怖症の場合は一般的には長引くんですね。半年とか1年、あるいは 2、3 年続いてしまう、あるいは 4、5 年続いてしまうというケースも多いわけでありますけども、学校恐怖症には大抵前兆期というのがあるんです。で、問題はこの前兆期をいかにうまく捉えて、その段階でその対処していくかということなんです。で、前兆期は例えば疼痛、腹痛、脚痛、朝寝坊、寝ぼけ、疲れ、倦怠感、吐き気、気分の悪さなんかを示すわけです。身体的不調を訴えることが多いわけですね。で、それをこう良くなったり悪くなったりを繰り返しながら、そしていよいよ登校時パニック時期へと行くわけです。で、問題はこのパニック期なんですね。パニック期に、まあ、親はその症状を一気にそのこじらせてしまうんです。ある子供はその学校行くのやーって出やして、それからトイレに逃げ込むんですね。それをお母さんがね、ああ大変だーって、もうお母さんの不安になってしまって、そして出てらっしゃい出てらっしゃい、ガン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 ってやるわけです。で、子供は嫌だ嫌だと頑張る。それでお母さんはどうするかって、ドライバー持ってきてドアを外すんですね、トイレに。そしてドアを開けて、そして子供を引きずり出して車の中に攻め込んで学校に連れていくんです。子供はその間中嫌だ嫌だ、ギャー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 泣き叫ぶんですね。そして学校に着くとですね、今度は車のドアにしがみついて、嫌だ嫌だと大声で泣き叫ぶんです。で、それを聞いて学校の先生もびっくりしてね、飛んできて一生懸命二人でこう引き離そうとするんですけども、どこにそんな力があるかと思うような力でその車にしがみついて離そうとしない。それでお母さんお父さん、まあ、先生も諦めてしまって、まあ、今日はいいやって言ってきて帰り始めると、もう鼻歌歌ってところが、この段階で子供の心に大きな傷がついてしまうんです。わかりますか？この一撃なんですね。この一撃がその後の症状を極端に悪くしてしまうんですね。そこにみんな気がついてない。親としてはやるべきことをやったというふうに考えてしまうんですね。で、子供の場合がままだとか、子供は気分的だからそんなことはないんだとかっていろいろ言うわけです。そしてこの不登校というものをですね、結局は長引かせてしまうんです。それから自閉期と言いまして、自分の体にこもるようになりますね。特定の仲間とは遊んだりするようになりますけれども、まあ、暴力暴言などの攻撃的態度は減り、見た目には穏やかな感じになるわけです。確かに、まあ、緊張感が心の緊張感が取れませんから、些細なことで激怒したり爆発したりはするんですね。で、まあ、そのことは詳しくはこの子育てストレスが子供を潰すという本に書いてありますので、これは今無料でホームページの方に全文収録してありますので、もし興味がある人がいらっしゃいましたら、そちらの方で読んでみてください。そしてそれに時期を過ぎまして、回復期と来るわけです。まあ、この自閉期の中で特徴はですね、いろんなその特徴があるんですけども、感情障害ですね、突発的に激怒したり暴れたりすることがある。それから回避性障害、人と会うの嫌がるとかね、あるいは不安障害、まあ、非常に非現実的な不安感を持つんですね。非現実的というのは、例えば地球がね、今に爆発するんじゃないかとか、日本が沈没して日本がなくなってしまうんじゃないかというわけですね。あるいはこれ本には書いてませんけれども、1日の間でこう症状がこう日内変動と言いますけれども、特徴的に変化していくんです。だいたい朝午前中が非常に調子悪いんですね。夕方ぐらいから寝るまでが非常に調子がいいんです。で、元気になるんですね。ですからお母さんの方が、明日は学校行くなんて言うと、僕行くなんて言うんですけども、朝になるとまた行けなくなるということを繰り返すわけですね。まあ、これに日内変動という、そういう特徴があります。で、回復期に向かいますと、だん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 この外の世界との接触を持つようになります。まあ、こうなってくると、まあ、回復が非常に早いということですけど、そこまで持っていくのは大変ですね。ですから、この、まあ、不登校と言っていいのか、
まあ、現在は最近ではもううつ病、小児うつ病に準じてドクターの方も処理しているみたいですけども、まあ、この順次大切なポイントは2番目なんですね。パニック期なんです。あの時期にですね、あの時に子供は学校行くの嫌だって言って一言言ったとしますね。その時のお母さんがですね、あらそうと、外でも学校行きたくない時あるわね、そう休みましょうって、心がね風邪をひいたと思って、まあお母さんの方がおらかに構えて、そしてそのお父さんの方がおらかに構えてですね、まあ行きたくなかったら行かんでみようと、まあ今日はじゃあママとね一緒に動物園行っていきましょうと、そういうその解放感をお母さん自身が持つということですね。そしてそのうまくそのパニック期をやり過ごす。そうしますと不登校を起こすかもしれませんけど、その後ね、その後まあ割と楽に治っていくということです。またその回復期になってきますとですね、子供によっては学校行ってみると言って行くんですね。で 1,2 時間しますと疲れてしまうから、子供は非常に心の緊張感取れませんから、学校行くと疲れてしまうんですね。で帰ってくるっていうか帰ってくる、その時にですね、子供は 1週間のうち1日1時間でも行ったらお母さんは喜んで褒めなきゃいけない。ところがね、親の欲望というのは再現がないんですね。2時間行ったらなんとか午前中まで行ったらなんとか給食が終わるまでというふうに、どんどん子供に負担をかけていくんですね。逆なんですね。1日4時間頑張りそうだったら、まあ3時間で帰ってきなさいよとね、週に 2,3 日行くようだったら、まあ、2,3 日も行かなくていいから、まあ、1日か2日にして様子見たらどうとかっていうふうにして、親の方が一歩退けば回復が非常に早いということなんですね。ところがそのどうしても無理をするんですね。であるお母さんなんかはもう治ってやっと学校行ったと思った途端に、近くの進学塾の先生に頼んでですね、学校の遅れを取り戻すために特訓をやってくださいなんてね、めちゃくちゃなこと言ってましたけど、特訓どころじゃないですね。そんなことすればまた元の木阿弥になるってだけなんです。まあ不登校に対する考えでいろいろあると思いますけども、まあ学校恐怖症の問題、またそれについて教育的な分野で意見を変えたのは、まあ、私がこの世界では初めてなもんですから、まあ、そういう意味でちょっと学校恐怖症という言葉に注目してほしいなと思っています。